はい、どうも亮平です。よろしくお願いいたします。はい、本日は昨日に引き続き年末の翔平図紅白戦の様子をお届けいたします。前半の様子は、概要欄にリンクありますので、そちらをチェックよろしくお願いいたします。はい、ということでね、チームヒロト VS チームシュンデスとなっています。はい、そして、チームヒロトの先発龍也くんがこの回もナイスピッチングでした。はい、そしてチームヒロト先頭の翔平が、レフトへ強烈な打球を放ちます。さあ、そして狭山ターゲット、いや本当に強烈な打球でしたね。ナイスバッティングです。はい、そして1枚借ります。この際に盗塁、これをアウトに、シュンさんナイス盗塁阻止です。そして翔平さん滑りましょう。はい、これでワンアウトですね。三振、ナイスピッチング。高橋さんもね、なんかギアがどんどん上がってきた感じしますね。はい、そして大久保くん、久保下、これがフラフラッと上がった打球がレフトフライ。今回ランナー出しましたが、結果3人無失点で抑えております。はい、そして三振、ノーノー中の龍也くんがこの回もマウンドへ上がっています。よかった、俊さん。これもピッチャーゴロ。今日ピッチャーゴロ多いな。はい、ツーアウト。いや、いいですね。さあ、どこまで脳脳を伸ばすのか。はい、パーフェクトですね。そうだね。脳脳じゃないよね。パーフェクト、パーフェクト。あ、うん。いや、ナイスピッチング。はい、そして、オッチョさん。これが、レフトフライ。いや、角度良かったんですけどね、打球がちょっと伸びませんでした。はい、そしてバッターは、ゆうすけさん。これ強い打球、サードがっちりとキャッチ、しっかりとステップ振りでファースト送球、ツーアウト。はい、そしてバッターはりゅうやくんです。はい、これも強い打球、ファーストナイスキャッチ。高橋さんもしっかりと無失点を抑えております。チームヒロト、この回からりゅうやくんがマウンドに上がりますが、先頭いきなりのデッドボールです。ただこれでね、初出塁かな。うん、そしてね、バッターはカイト君だったので、イルバンボーイズの先輩後輩対決だったんですけどね、初っ端から当てております。先輩に進んでいいかな。はい、そしてこの際にカイト君がスチール、ナイス盗塁。これね、盗塁成功でさやまちゃんゲットしております。さあ、無安打ながら1点を取るチャンスだが、これがサードフライ、クスノキ君ががっつりとキャッチ。はい、ワンアウトです。そしてこれパスボールですね。ちょっともったいないですね。これはこれでランナーさらにね、チャンス広がります。3塁になります。さあ、スリーボール、ツーストライク、これが外れてフォアボール。これがね、同点のランナーですね。さあ、ワンアウト、ランナー1、3塁。これ低め、いいボール。はい、そしてこの際に隙を見て盗塁成功。いいですね、こういう走塁めちゃくちゃ好きです。はい、そしてこれがレフトへ上がった打球、下がって犠牲フライには十分か。3塁ランナーカイト君が帰ってきてホームイン。まずは1点です。そしてこれ送球見慣れてるんですよね。はい、そして送球エラーの間にもう1点、同点になります。無安打でね、同点まで持ってきました。いや、いいですね、こういうの好きですよ。そしてレフトへ上がった打球、大きい打球だが、これをナイスキャッチ。超ファインプレーで無安打リレーは継続しております。はい、チームヒロト、先ほどホームランの春日さん、ただこれ力んだかな、思いっきり振ってって、そしてショート華麗なプレー、ワンアウト。いいプレーでしたね今。はい、そしてバッターは楠木君と、これも思いっきり振ってくるんですが、サードゴロ。はい、ファーストアウトになります。またも引っ掛けさせましたね。今日本当にサードゴロ、ショートゴロが多いですね。そしてバッター矢田、思いっきり振っていって、本日2本目のヒット、さやばちゃ2本目です。はい、そしてバッターひろと、この際に走ります、矢田。はい、盗塁成功。これでね、3つ目かな、お茶。どんだけ持って帰るんだよ。さあ、
谷中もう一本と言っているところですが、ヒロトがこれ引っ掛けてサードゴロ、高橋さんピンチ、落ち着いて抑えております。はい、そしてマノリは引き続き留学が上がっています。先頭をフォアボールで出塁させてしまいます。これが勝ち越しのランナーが一塁に行っています。はい、そして追い込んで、これがフラフラッと上がった打球、レフトがゆっくりとキャッチ。これオッチョさんファースト狙ってましたね、ちょっと。はい、ワンアウト。そしてこれサードユーカスに行ってセカンド送球、そして一塁どうか、あーっとー、まさかの捕球ミスでゲッツならず、ユースケさんは華麗に戻っていきます。はい、ツーアウト、ランナー一塁でフルカウント、これが外れてフォアボール。はい、これでツーアウト、ランナー一二塁、勝ち越しのチャンスです。ワンヒットで勝ち越し。はい、ただこれがフラフラッとセカンドへ上がった打球をしっかりとキャッチ。この回も無安打は継続しております。高橋さんが7回もマウンドに上がります。はい、そして松井の打った打球はショートへ正面、ただこれ送球ミスの間にランナー2塁、一気に勝ち越しのチャンスになります。さあ、チームで勝ち越しすることができるか。さあ、また大崎さん、これ松井が走っててファーストはアウトですが、いや、何やっとんねん、暴走ですね、これは。これは良くない、ラガーズ絶対やんだよ松井。はい、一気にね、勝ち越しのチャンスが2アウトになってしまいます。そしてこれがジャストオールキング、この回大ピンチありましたが、高橋さんベテランの投球ですね、勝ち越し許さずです。いや、ナイスピッチですね、味のある投球って言ったらいいのかな。はい、そして龍河君がこの回もマウンド、また先頭フォアボールですね。ちょっとやっぱ寒いから仕方ないのかな、体も冷えてるのかなっていう。はい、そしてこれ、すみません、ちょっとカメラが別なんですけどね、サードがこれ、ちょっとエラーしてる間に一気にノーアウトランナー1、2塁のピンチチャンスになります。そしてこれセカンド猛チャージ、そしてファースト送球、ファインプレーで一気に2アウトです。はい、そしてこれ春日さんが華麗にさばいて3アウト、チームヒロトもね、勝ち越しの、ピンチあったんですけど、これ抑えることができました。はい、そして高橋さん、またマウンドに上がりますと。本当に正月一度ベテランだよな、すごいな。はい、そして先頭の笑顔を内野ゴロで打ち取ります。はい、お次バッターは良平、これがフラフラッと上がってセカンドがゆっくりとキャッチ、ツーアウトになります。高橋さん、ここまで簡単にツーアウト取っています。はい、そしてバッター翔平、これもツーアウト追い込んで、このカーブをライト前に落とす。はい、翔平も2本目の狭山茶、そして2塁かと思いきや、お、なんだよ、めちゃくちゃ早く動いてるんだよ、2塁いけたんじゃないのこれ。まあでもね、進塁は諦めます。そしてここである事件が起きます。な、あ、ん、ん、あ、あ、よーく見ててください。ちょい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 、隠し玉食らってんじゃん翔平さん、これはお茶没収ですね。はい、そしてチームヒロと春日さんがマウンドへ上がります。さあ、どの投球見せてくれるのか。先頭をまずは三振に打ち取ります、打ち取りますというか三振に取ります。はい、ワンアウト。はい、これサードクス君がチリとキャッチ、ゆっくりとファーストへ送球、ツーアウト。いいですね、テンポいいですね。さあ、ツーアウト、ただこれツーアウトから歩かせてしまいます。これ勝ち越しのランナー、さあ抑えることができるか。そうだね、なんか周りもみんな全て悪いことが笑顔のせいになってるね。はい、これサード下がってナイスキャッチ、そしてファースト送球、小崎さんナイスカバー、スリーアウト。はい、時間により引き分けで試合終了になります。失点はしましたが、チームヒロとは無安打リレーでした。2試合目は後日お届けします。チャンネル登録お願いします。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。それではあいしょー。
翔平 TV 2022年 T シャツ販売1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。これ着て野球やろうぜ。